はい、すいません、お待たせしました。煮干しそば白醤油になります。今週の締めは和食出身の店主が独学で生み出した極上の煮干しラーメン。こんにちは、ラーメン岡の松本です。今週の締め第18話は、池袋から東武東上線に揺られ30分、江戸情緒を残した町、埼玉川越。埼玉を代表する煮干しラーメンのトップランナー、寿製麺吉川へ突撃します。25台も止められる駐車場も完備されてます。店内も広々とした作り、カウンター席とテーブル席。まずは券売機で食券を購入。煮干しを軸に限定麺含めて多彩な魚介ラーメンが並びますが、今回は代名詞の煮干しそば白醤油をオーダー。店主はこの方、吉川和俊さん。うちは煮干しを優しく炊いてるので、そのすっきりした煮干しの味わいを楽しんでいただけたらと思ってます。厳選した煮干しは基本4種類を使用。季節に応じて使い分けもしながら、徹底した温度管理で丁寧に旨味を抽出。煮干しラーメンは数あれど濃密でありながらまろやかな味わいはまさに吉川ならでは。麺は自家製、パッツリとした歯切れの良い食感は煮干しスープと相性抜群です。具材は和食出身の吉川店主ならではの技とこだわりが詰まった一品揃い。見目麗しいチャーシューに目が奪われます。こちらが寿製麺吉川の代表作、煮干しそば白醤油。メンマに豚と鶏のチャーシュー、味玉、ネギ、海苔と特製かと勘違いする気前のいい盛り付け。いただきます。まずはスープ。片口いわしや青口、平子など厳選した4種の煮干しによる絶品スープ。表面に浮かぶ熱々の煮干しオイルも相まって、煮干しの特徴である旨味と苦味をこれでもかと満喫できます。これはうまいです。麺は自家製、自家製麺の技術もなんと独学で身につけたそうです。水分量を抑えたパツパツとした食感は煮干しスープの相棒というか今やド定番。その中でも吉川の麺は口いっぱいに広がる国産小麦の上質な風味が違いを生んでいます。あでやかなピンク色の豚チャーシュー、低温調理でしっとり仕上げられた豚肉は1枚はスープの火が入る前に急いでいただいちゃいましょう。僕のスウェットと色が被ってすみませんが、パクリ。低温調理の店は増えましたが、かなり上位の仕上がりだと思います。鶏チャーシュー。こちらも低温調理されています。パサつきはもちろん一切なく、鶏肉の魅力を最大限引き出しています。メンマ。表面の切れ目が見えますか？なんと飾り包丁が施されていて、見栄えだけではなく、スープとの調和や食べやすさも演出。この辺りにも和食出身の腕が遺憾なく発揮されていますね。続いて味玉。切り分けられて半分で黄身が映えてます。もう一度言いますが、これは特製ではなくデフォなんです。本当に太っ腹。終盤に残しておいたもう一枚の豚チャーシュー、すっかりスープの熱が入ってしゃぶしゃぶみたいになりました。スウェットとももはや全く違う色ですね。これが肉肉しさが増してまたうまいんです。この食べ方おすすめです。最後に海苔。煮干しスープにひたひたに浸して麺と絡めてフィニッシュしましょう。煮干しラーメンのトップランナー、寿製麺吉川の一杯、ごちそうさまでした。食べ終わり、吉川店主にこだわりを伺いました。そうですね、やっぱり自分のやっぱ信念というか、手間をかければ手間をかけただけやっぱ気持ちが入るので、なるほど、それを、はい、従業員みんなで頑張ってやってます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。 ありがとうございました。よろしくお願いします。ちなみに吉川は新鮮な魚介を贅沢に使用したサイドメニューも大人気です。ぜひ。今週のプレゼントは、今ご覧いただいた寿製麺吉川のお土産麺を10名様に。応募方法の詳細は動画の概要欄をチェック。応募のキーワードはこちらです。毎週プレゼントが当たるラーメン王家公式 YouTube、 ラーメンの楽しい動画や最新情報など役立つ動画、プレゼントが当たるお得な動画まで続々と公開中。ラーメンファンの皆さん、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。